君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月まだ出会えるの信じて、最高の思い出を。した瞬間、帰り道の交差点で声をかけてくれたね。一緒に帰ろう。僕は照れくさそうにカバンで顔を隠しながら、本当はとてもとても嬉しかったよ。したね、二人の秘密の基地の中。